音痴な人あるある。ごめん、私音痴だからカラオケとか絶対無理。チキュー、歌います。音痴だけどね。カラオケ好きな音痴とカラオケ嫌いな音痴の2種類。何の鼻歌だろう。全然わからん。鼻歌でも音痴。大きな菜っぱの振る時計、おじいさんの時計。やばい、音程がつられる。鼻下手くそ。合唱の時に音痴な人につられて音程外しがち。君がよ、君がやの音程めっちゃ外す。私ってこんなに下手くそなの。めっちゃ音外れてんじゃん。録音した自分の歌声を聞くと絶望する。はい、それじゃあ始めますよ。どうしよう、どうしよう、どうしよう、音痴がバレちゃう。音楽の授業で音痴がバレないか恐怖。ルーイエーイイエーイ。ノリと勢いで音痴をカバー。ま、音痴も諦めなければこれくらい取れるってことよ。稀に高得点を叩き出した時のやってやった感。